欲しい。欲しい。力、知識、存在。そこにいてはダメ。アグモ、よかった。うん、気がついた、タクマさん。私のことがわかるのね。暗闇に取り込まれずに済んで。うん。ユキ、おしゃべりで。うん。一緒にいたのに、あれでも精一杯だったの。みんなの言葉に反応。私はこの世界の主に魂を半分奪われていたから。世界の主に。私とタクマさんを取り込んだあの霧、あれは主の力の一端。私はずいぶん昔にあの霧に取り込まれて、もうどれくらい経ったのかな。長い年月、心を食われ、意志を奪われ、私は魂の半分を、そして魂の残り、かろうじて主に捕まらずに。それが獣神の世界で、タクマさんたちが出会った。ハルが守ってくれていなかったら、とっくに魂の残り半分も食い尽くされていたわ。私だけじゃない、タクマさんも。さっきは危ない。もしかしてさっきの暗い空間で光の、きっと私と同じように取り込まれていたわ。いえ、きっと私よりも深く、魂や命。そっか、ありがとうみゆき、助かった。霧に飛び込んだ時、みゆきが消えちゃうかもって。ただただよく考えたら、僕だって霧に飲まれたらどうなるか分からなかったんだよね。助けてくれてありがとう。こうして話ができてよかったよ。というのは私の方で、私今まで。それなのにタクマさんは、私こそありいけない、主が私たちの居場所に気づいたんだわ。天に輝く古へよ。これ攻撃され、みゆきも歌ってる場合じゃないよ。隠れないと。あ、待てよ。みともの嵐、このせ。みゆき、世界が逃さぬ巫女よ、力、知識、存在。タクマ、忘れ物はない？うん、ないよ。本当？キャンプのしおりは？ハンカチも余分に入れてる？山の方だと急に涼しくなることもあるし、ウィンドウブレーカーとか上着も。大丈夫だって母さん、寝る前もさっきもちゃんと確かめた。確認は何度やってもいいんだから。だってさ、お弁当忘れたまま遠足に行って泣いて帰ってきたことがあった。もう何年前の。向こうについてもあんまり夜更かししちゃダメよ。あとバスの中でスマホ見すぎるのもダメ。それからまだ何、ズボンの内側にお守り縫い付けといたから。
守り？どういうこと？どうしても困ったことがあったらそれを見なさい。わかった？僕もう、あら、母さんにとってタクマはもうそういうのいいか。じゃあ、待ちなさい、タクマ。母さん。ダメよ、タクマ。タクマ。タクマ。どうした？タクマ！お！タクマ！よかった！お！お！え？ああ、で、ここ僕にも分かんないよ。気づいたらここにいて、タクマが倒れてたんだ。で、いや、それよりタクマ、わし、ごめん、なんか僕たちがここに来る直前のこと覚えてない？直前？僕たちはまず、そうそ、そこで、そうだ、そうけど僕たちは、そしたらなぜか音楽室に、よかった、タクマ。ああ、そういえば、僕に、僕が気づいた時にはたく、あれこれ考えるのは後だ。みゆき、そ、もっと向こうも、いや、奥の方は木が生い茂ってて薄暗いし、それにし、変、なんだろう、この森、岩、いつ、それなら僕にも、アグモンも何か気になるのか？タクマ、僕にも、タクマ、あそこ見て、ここ、みゆき、僕がわかる、タクマ、みゆき、よかった、はい、多分よかった、本当にいた、あ、いや、もしまた前見、当たり前だぞ。タクマさんとアグモンにそう言ってもらえて、私、これまで私たち兄弟によくして、やっと、お礼なんてそんな気にしなくていいよ。僕は、僕もタクマ、私も私たち、そうだ、今までみゆきとこんな風にちゃんと話したことってなかった。でもあの時は急だったし、ゆっくり話したわけじゃん。ある意味初めまして。うん、アグモンもよろしく。み、あの、それでタクマさん、ごめんなさい、私ぼんやりしてた時の、謝らなくていいよ。それに実を言うと、僕、でも森が、そういえばアグモンは何がいつもと違うと、この森、アグモンみたいなや、うん、それってどういうこと？それは僕にファルコモンたちの気配も他の奴らの気配も何にもないなんて、やっぱり変だよ。
と。パッと見た感じだと、さっきまでいた工場の近くでもなさそうだな。あの妙な島のどこかだと思うんだけど、廃校。タクマ、何か分かったの？いや、タクマ、これからどうする？ここでじっとしてても、かといってむやみに歩いて迷ったりしても大変よね。敵の気配はしないけど、先に僕が見…二手に分かれるの？そんなの…タクマ、敵の気配はしないとはいえ、何があるかはここでじっとして、みんなが それに、タクマがそう言うなら、あの、私はもしかしたらみんなそれにずっと、ごめん。3人でこの周辺を調べて。さすがタクマ。そうと決まれば。見て見て。あそこだけぽっかりと光がさ。よし。いつもの校舎の近く、それで…そう、似てる。でも…タクマ？やっぱり…もしかして、いや…タクマさん、待っ…僕らはこれを通って神社に行って、それからあの世界に。タクマさん、それってもしかして。そう、僕たち…なになに、どういうこと？僕全…ここはアグモンが住んでいた世界じゃないかもしれないってことだよ。それってどういう意味？僕がいた世界じゃない。とにかくトンネルの先へ行こう。それで全てはっきり。僕ら、じゃあここはタクマたちのいた元の…そうだよ。僕もだよ。よかった。
したんだ。え、成功。覚えてない？あの音楽室。音楽室？そういえばあのみゆきが歌を歌ったんだ。そしたら白い光が。あれはみゆきがやった。あそこで魂の半分を取り戻した私はなんとかたくまさんを助け出す。それじゃあここへ戻っ、うまくいくかどうか大丈夫だったみたい。みゆきはなぜあんな世界にいたんだ。言いつけを破ったの。この場所へ行ってはいけない。子供をさらう化け物が出るから絶対に近寄るなってお父さんから言われてたのに。化け物？お父さん？でも確かあの時授業で仕方なく来ることになって、そしたら霧が、あの霧。霧ってあの怖い霧のこと？そう、あの。もういいよ、辛かったら無理に思い出。なんだかごめん。大丈夫。タクマ、タクマ、あっちの方なんか。え、この気配は僕た…なんだ、びっくりした。でも人間の気配ってこと？アグモン、アグモン、ミユキ、このままもう少し進んでみよう。今度こそはっきりした。ここは間違いなく。そうですね。ん、みゆき。あ、うん、なんでもないの。みゆき大丈夫？僕も気にはなってるんだ。だけどあの時音楽室、みんなもこっちに戻ってるかもしれないって期待。あ、ごめん、みゆきのせいだって言いたいわけじゃないんだ。そうだよ。違うの、私別のこと考えちゃ。もちろん他のみんなのことも心配。今って。え、あ、いえ、私ずちょっと。確か僕たちがあっちの世界に行ってから。あっちの人たちが悪魔の方をチラチラ見てって。そうだった。あ、ええダクマ言ったろ、こっちの世界じゃ悪魔はすごく珍しい。もし見つかったら大変なことになる。でも少しの間僕とみゆきがあの人たちに話し。わかったよ、少しの間。それであの人たちに話を聞くって言ってたけど、まずはこっちの世界で僕たちのことが、僕たちやみゆきが何日も。そう、とにかくあの人たちに話を聞いてみ。
みゆき、どうしたの？そういうわけじゃ。言いづらいことなのかな。僕はみゆきの言うことならし、もちろん僕もだよ。それについさっきまで別の世界に行ってたんだから確かにそうかも。あのね、たくまさん、私こっちの、ここは確かに元の世界なのに、なんだそれって。たくまさん、今って何年なのかな。2020、やっぱり違うんだ。違うって。ここは私が住んでた頃と時代が違うのか。それ何かの間違いとか。それにコンピューターって何。私、周りの風景も、さっきの人たちの服装も。ねえ、たくまさん、これってどういうことなのかな。まさか。どういうこと。アグモンたちの世界とこの世界は時間の流れが違うみたいなんだ。実際僕たちはあっちの、こっちではほんの数時間しか経ってないってことに。ここは私の知ってる元の世界とは時代が違っちゃった。私どうしたらいい。みゆき、みゆき、顔色が悪いみたいだな。そうだな、校舎も。やっと着いた。しかしこうして見るとこっち、ここ見た感じ、私が通ってたか。ねえ、たくまさん。どうするって、休むんじゃないの。でもよくわからないことも多いし、いろいろ調べた。校舎の探索ってこと。探索っていうか、まずは先生を探して。そうなるとまたアグモンにはかく。ま、何をするにしても。どうして。それはさっきも言っただろう。向こうと違って僕らの世界にはアグモンやファルコモンだから、もし誰かに見つか。確かに。僕も嫌だ、たくまと一緒がいい。さっきはそれでごまかせたけど、学生たちはさすがに気づく。なあ、頼むよ。先生を探して何か事情が分かったら。仕方ないな。よし、それじゃあアグモンは建物の陰にある茂みのあたりで。おばあ、くれぐれも気をつけて。かくれんぼか。僕頑張って隠れてるじゃあ僕たちは校舎に入って情報を。